私と秋山真央ちゃんはなんだろう、ハロープロジェクト全体のコンサートの時に会ったり、うん、リハーサルの時に会ったりしたら、うん、こう喋ったりする中ですけど、そうですね、あのでもいつもは、うん、あのアンジュルムの船木結ぶちゃんとなんか3人で、ね、確かになんか話してることが多いなと思って、2人が仲いいので特にね、だからその間に入って可愛いねなんかいつも森田さんは私たち2人を見てなんか笑ってくれてるイメージがあります。もう今はちょっと大きくなったんですけど本当にちっちゃかった時、はい、あるじゃない、うん、なんかもう2年前ぐらいとか、うん、はい、その時にもう2人がわちゃわちゃ喋ってるだけで本当に可愛くてその時にはもう必ず動画を回してましたね、私、嬉しいですありがとうございます、うん、の森戸さんはそのなんかすごく女子力が高いイメージで、メイクポーチもすごい多いイメージが多いんですよ。あの、ハロープロジェクトのコンサートの時に、うん、その楽屋が一緒な時に、うんうんうん、そのやっぱみんなのこと見えるじゃないですか、うんうん、なんか机に置いてるものがなんか可愛くって、そんなことないよ、女子力高いなって思いました。そう、ありがとうございます、羨ましいです、嬉しい。いやいや、私は逆にあの、はい、モーピンはあのなんかすごいもう周りの人から聞くあの話とかでも、はい、本当にいい子みたいな感じですごい聞いてて、でも確かになんかすごい誰とでも仲いいし、真面目だし、もうなんか怒られてるところとか全然見たことないし、本当ですか、そう、本当真面目でいい子で、で可愛くてみたいな、なんかあの私生活でも結構末っ子なのかな、はい、そうだからもうその妹感が本当に可愛くて、もうねずっとね妹みたいに見てました。ありがとうございます。そんな感じです。ありがとうございます。はい